夜殿の座に従え、民の幸せのために夜殿の座を守れ、国の栄えのためによるべなき我々に安息を与えた夜殿を讃えよ。互いの契りの中で永遠に続け夜殿の座よ。ティアラ、ジャポロ、か月は か月は自分の力を使い切ってしまったんだ。中和者が直接ヨルドの座に介入するのはとても危険なことなのに。レナ、帰って。レナ、私もサラを。あなたずるいわ。カ月のためじゃない。私は玲奈。いつもあなたばかり。あなたには私の気持ちなんてわからないのね。私は何なの？私のやっていることは一体何になるの？レナ様、ありがとう。私が代わります。少しお休みになられた方が。ありがとう。でもいいわ。どうしたの、ティアラ。私
あなたを助けると言ったわ。でも一体どうしたらいいのかわからない。あなたは自分の力を分かっていないのよ。長老があなたを選んだのはそれなりの理由があるはずよ。少なくともただ幼馴染だからではないわ。あなた本物のサラなの？面白いこと言うのね、ティアラ。あなたを助けたいのよ。レナには無理だった。でもティアラなら。そんな風に言うのはやめて。あなたの使命はヨルドの座の探索でしょ。サラを助けてヨルドの座も持ち帰るわ。そんなに簡単にはいかないわよ、いくらティアラでもね。決めたの。そう、嬉しいわ。サラ。サラ。あのさ。ティアラ？ティアラ。うるさい。どうしたのさ、一体。ティアラ！ティアラ！少しほっといて。落ち着いて考えたいんだから。サラを助ける気なんだね。気が変わったのよ。今さら？分かってんのかい？ガーディアンワールドの運命がかかってるんだよ。僕らには失敗は許されないんだ。君は個人的な感情に流されて判断を間違ってる。いいのかい、それで。僕の知ってるティアラはそんな子じゃないはずだよ。何様のつもり？僕は助言してるんだ、パートナーとしてね。そんなにサラのことが大事なのかい？やめて。サラは子供の時からの友達よ。あんたとは違うのよ。不用心だな。誰かに見られたらどうすんだよ。やれやれ。フィールドを作ってくれたのね。うん、ありがとう。どういたしまして。君が戦いでピンチになった時、精神的に苦しんでいる時、体の調子が悪い時、寝起きで機嫌が悪い時、イラついてクッションを投げつけたくなるような時、どんな時でも君をサポートするために全力を尽くす。それがパートナー。うん、そう、パートナーだ。ティアラ。何？もしもだよ、もしサラのことを前もって知っていたら、君もレナと同じようにしたかい？レナが羨ましい。レナのようには私できない。花月のためならどんなことでもしてあげたかった。明るく笑顔でね。でもダメなの、ティアラ。あたし、可愛い女の子でいたかった。そうなりたかったのに。
休もう。なんだ、何よあれ。知らないよ。また来る。中心にあるのはヨルドの座だよ。感じる。すごく大きな力だ。